2021年11月17日水曜日、ザ・ヒーナキャットのぷぷぷぷアップのお時間が始まりました。今宵も最後まで震えてお楽しみくださいませ。ご意見、メッセージ、ご感想等はひーちゃん .radio@aol.com hichan.radio@aol.com までお待ちしております。皆様の不思議なメッセージ、素敵なメッセージ、たくさん読ませていただきます。ぜひぜひお気軽に送ってくださいね。それでは今宵も楽しくやってまいりましょう。皆様こんばんは、ザ・ヒーナキャット、ギターボーカル、キーボードひーちゃんでございます。さてさて、中級編発売から1週間が経ちましたが、皆様たくさん聞いていただいているのでしょうか。クラウドファンディングにね、ご協力してくれた皆様はもう1週間前ぐらいからね、中級編が手元に届いてるかと思うんですけれども、まあそれでも2週間ね、たくさん聞いていただけたら、さすがにいろんなことを、いろんなところ、いろんなものが聞こえてきたんじゃないのかなって思うんですけれども、皆様中級編の推し曲、後日ね、皆様にお聞きしたいと思いますので、僕はどの曲が好きだよ、私はこの曲が好きだよとか思いながら、いろんな聞き方をしていただければいいと思います。それではここで今週の私というか、先週の私というか、私事ではございますが、インダストリアルというピアスをね、開けてまいりました。散々もう開けない、これ以上開けないと言っていたのに、なんか右耳の軟骨を見ていたら左耳が寂しいなと思って、さあ、そういえば私インダストリアル開けたいってずっと思ってたんだって思って、ちょっと病院に行って開けてきちゃいました。ということで、インダストリアルが何かわからない方はね、なんて言ったらいいんだろうな、耳の軟骨から軟骨にかけてまっすぐ刺さってる棒まっすぐ刺さってる棒です。お、もう刺してきました本当釘が刺さってるみたいな感じなのかな。あれがね、めちゃくちゃ可愛いなってずっと思っててさ、で病院で開けて、看護師さんが3人ぐらいなんか知らないけど見に来て、キャー可愛い、とっても似合ってるとか言って、すごいね、めちゃくちゃベタ褒めしてもらいました。でね、なんか麻酔かけてやってくれたから、全然開けた時はそんなに痛くなかったんだけど、やっぱりね、ライブをやって頭を振るとさ、髪の毛が引っかかるわけですよ。それがね、痛くて痛くてね、でもね、毎週ライブがあるから、多分これ1年ぐらいは耳痛いんじゃないかなって思ってるんですけど、でもそんなね、痛さよりもね、可愛さが勝ってるし、おしゃれはさ、我慢って言うじゃないですか。だからちょっと我慢しようかなと思います。右耳の軟骨開けた時もさ、1個めちゃくちゃ腫れちゃってさ、外した方がいいんじゃないのって言われたんだけど、いや絶対これは私ここに絶対開けたいからと思って我慢して開け続けた結果、綺麗になりましたなのでこのインダストリアルもどうにかなるまでちょっと様子を見ようかなと思います。だがね、私の町平塚ではね、そのインダストリアルの可愛いピアスっていうものがあんまり売ってなくてですね、やっぱり都会に行かないとダメなのかなとか、通販じゃないとダメなのかなとか思いつつ、でも平塚もいい町だからね、とっても住みやすいしね、ちょっともうちょっとピアスのおしゃれなお店、ちょっとごついピアス屋さんとかすごい増えてくれたら嬉しいなとか思いながら、この思いをここに置いておきたいと思います。というわけで、今日はその中級編発売から1週間が経って、まだまだ聴いてない方もいらっしゃると思うので、今日はこの曲を1曲目に聴いてもらいたいと思います。ヒーママの推し曲でもあります。ものすごい昔の曲でございます。それでは中級編から1曲聴いてください。ヒーナキャットで、あの日から。ヒーナキャットで、あの日から聞いていただきました。こちらはですね、 CD 音源になる前からとても評判の曲で、プレゼント音源として1回ね、どっかの特典で出して、でもそれからちょっとね、時間が経って、ザ・ヒーナキャットになりましたという曲、や CD で出した曲でございます。とっても思い入れのある曲でございますよ。平塚出身のザ・ヒーナキャットと申します。水曜日9時は私と一緒に遊びましょう。ザ・ヒーナキャットのぷぷぷぷ。
さてさて、今宵は11月7日に行われたひーちゃんのファイナルの感想をメッセージでいただいておりますので、振り返りながら読んでいきたいと思います。ひーちゃんこんばんは。 FM 湘南ナパサをお聞きの皆様こんばんは。眠れないひな猫です。ひーちゃんのやりたい放題ツアー、ザ・ひーなキャットもよろしくね、ツアーファイナル全終了いたしました。お疲れ様でした。今回のお題はツアーファイナルの感想ですね。まずは個人的に下北沢レック初参戦ということで、箱の良さに改めて感激しました。音もライティングも不具合への対応も早くて、レックのホスピタリティの高さにびっくりでした。さて本編ですが、今日はツアーファイナルだというのに攻めたセトリにびっくりでした。これぞひーちゃんという内容で、次が楽しみになった内容でした。個人的には中島みゆきさんのカバー曲旅人の歌が良かった。まるで中島みゆきが歌っているかのような歌唱でしたね。バックでガンガンギターが鳴っているので雰囲気は全然違うけれど、ひーちゃんの声がめちゃめちゃ良かった。リスペクトを感じてジーンとしましたよ。そしてそしてその後の例えばが素晴らしすぎて、この曲が推し曲になりました。そうなんだ。この曲のストーリーテリング的な感情表現がもう素晴らしかったですね。どうしてこんな曲がどんどんできるのかが不思議でたまらない。ひーちゃんすごすぎと思いながら見ていましたよ。ぜひ次のアルバムに出てほしい一曲です。長くなるから今回はこれぐらいにしておきます。本当はもっと書きたい。それではバイーンだって。眠れないひな猫さんありがとうございます。そうなのよ、この日のねひーちゃんのやつはカバーが 3,4 曲入ってたのかな。そのイミテーションゴールドとか、その旅人の歌とか熱くなれとか歌ったんだけど、見せ場はね本当にこれなの。旅人の歌ど真ん中に持ってきた、あのゆったりめなミドルテンポの歌謡曲、かっこよすぎでしょ。もうね大好きでさ、でなんかやっぱここが見せ場だなと思ったから、すごく真剣に歌いました。でもそれが伝わってよかったなと思う次第でございます。そしてそしてひーちゃんね、いろんな曲をいっぱい作ってるし、そのアロエとかさ、うちうちうとか昔の曲もまだ音源化してないし、いろいろあるから、なんか次ね出すひーちゃんのアルバムはきっとフルアルバムになるんじゃないかなと思ってるので、皆様期待して待っててください。そんな年内中に出すとか絶対ないから安心して、みんなね落ち着いて聴いといてくださいね。さて次に行きます。ひーちゃん並びに FM 湘南ナパサをお聞きの皆様こんばんは、モラです。今日のお題ははっきり覚えてないのですが、ツアーの感想ですね。いやファイナルの感想だったかな。まあ細かいことはいいでしょう。あとこれを書くと長くなりそうなので、ひーちゃんソロに絞りますね。うんうんうん、ひーちゃんソロのツアーをやる、しかもまさかのバンド形式、この発表を聞いた時点で椅子から転げ落ちそうになりました。ひーちゃんソロが始まった時から見ていましたが、最初の手探り状態から試行錯誤を繰り返し、徐々に形を作っていきましたね。おそらくこのバンド形式のツアーを決行したことが、オープニング SE なども含めて今の様式美を形成していったのだと思います。セミファイナルともいえる浜書房の無料配信に至っては、もうこれでほぼ出来上がったなと思わせてくれるくらいの完成度になりましたね。しかしそう思わせた2日後、ファイナルではこの完成度をぶち壊すようなパリピ、会場一体となった謎のマヨネーズ軍団、一見さんお断り的なカオス状態でしたが、そこがまた楽しかったポイントでした。なんといってもサブタイトルはやりたい放題ですからね。まあとにかくくっそ楽しかったです。ではではありがとう、あ間違えちゃった、ありがとうひーちゃん、ではではそういうことでバイナラ、モラちゃんありがとうございます。そうなのよね、このひーちゃんっていうのはさ、やっぱりひーなキャットありきのひーちゃんだからさ、もう世界観も何もないわけよね。私ひーちゃんというものが MC で喋りたいことを喋って、いじりたい人をいじり倒して、歌いたい曲を歌う、そして踊りたい踊りを踊るという、なんかそういう本当にただ単にやりたい放題というものでございますので、それを理解してみてくれたらすごい嬉しいなと思っております。まあね、その初見の人もいるのかもしれないけど、まあ、初見の人は初見の人でさ、ひーなキャット来ようがさ、ひーちゃん来ようが、それこそ他のねあゆのライブ以降がさ、乗り方は分かんないわけだからさ、そこは楽しくやっていけたらいいんじゃないかなと思っております。そう、好きなら好き、好きじゃないなら好きじゃないでいいんじゃないかなと私は思っておりますので、どうぞ今後ともよろしくお願いいたします。それでは次のお題に行きます。
ひーちゃんこんばんは。ラジオの前の皆様こんばんは。梅太郎です。8月から始まったひーちゃんのやりたい放題ツアー、無事完走おめでとうございます。ありがとうございます。ファイナルの下北沢では結構たくさんの人が集まって、まだマスクを外したり声を出すことはできないけど、ちょっとだけコロナ前の雰囲気を思い出しました。これね、めちゃくちゃわかる。私もなんかすごく楽しかったし、みんなもなんか、あ、これこれみたいな感じで見てもらってるんだなっていうのがすごいね、伝わってよかったと思います。最初は手探りだったに違いないひーちゃんソロ、回を重ねるごとにどんどん形になっていったね。そんなひーちゃんを支えてくれたあきさん、としさん、あやさんには本当に感謝です。バンドでなければあそこまで楽しいことにはならなかったと思う。これは本当そう思うよ。好きな場面を挙げていったらありすぎて一晩かかっても語り尽くせないですね。まさにラブレターのあなたのこと、あなたの好きなとこ数えきれないわです。お、素敵。あえて2つあげるなら、1つはそのラブレター2番歌い始めのひーちゃんとあやちゃんがニコニコしながら絡むところ、あれたまらなく燃えます。もう1つはゴキブリのギターソロで、としさんがひーちゃんのギターをちゃんと弾けてるかみたいな目で見てるところ。本当にこれね、恐怖だよ。毎回恐怖だった。そうそう、絶叫するひーなキャットの曲をバンド演奏で毎回見れることができるようになったこともとっても感謝です。ありがとう。それではこれから浜書房の DVD を舐めるように見るつもりなので、これで失礼します。ありがとうございます。いや、ほんとね、バンドでツアー回ってね、すごく良かったと思う。あれ、一人でオケで回ってたらこんなに楽しいことにはならなかったし、やっぱりそのやりたいことがやりたい放題できなかったなっていうのはすごい思ってるので、本当にこの3人には感謝しておりますので、またね、1月から始まると思いますので、1月からツアー始まるわけじゃないからね。1月からちょこちょことまたやると思いますので、よろしくお願いいたします。それでは次のメッセージいきます。ひーちゃん、ラジオをお聞きの皆様、そして全国の女性の皆さん、こんばんは。こんばんは。ひーちゃんのやりたい放題ツアー終わっちゃいましたね。ザ・ひーなキャットのお披露目会は言うまでもなく素晴らしい内容だったので、今回はひーちゃんのツアーファイナルの感想を。いや、本当に楽しかったですね。メンバー全員の白い衣装も素敵だったし、バンドとしての完成度も高くなっていたし、ファイナルにふさわしい内容でございました。ザ・ヒーナキャットとは違ったものを、たまにはっちゃけたライブもやりたいというアプローチから始まったひーちゃんバンド。みんなでワイワイ踊れる楽しい曲や、思わず拳を上げてしまうかっこいい曲や、圧倒的な歌唱力でじっくり聴かせる曲があったりと、まさにひーちゃんのやりたい放題満載。もう観客の感情の喜怒哀楽は崩壊状態でした。マヨマヨカオスな状態もありましたが、皆さんそれに違和感を抱いちゃダメですよ。このひーちゃんツアーにザ・ヒーナキャットの世界観を求めてはダメだから。確かに、まあそんな人はいないでしょうが。ああ、もうすでにひーちゃんライブロスが。また早いうちにこのメンバーでひーちゃんライブを待ってますよ。最後に、ライブ終了後、新宿のにぎやかなネオン街を歩き、お店に入り、みんなで美味しいものを食べたり飲んだり、ライブの話をしたりと、楽しい時間を過ごせたのが久しぶりで嬉しかったです。やっぱこのアフター込みがライブなんですよね。ああ、楽しかった。ではでは、ツアーファイナルが終わっても一休みすることもないし、音楽バカのひーちゃん、これからもますますの活躍と、そして12月からの新しいツアーを楽しみにしています。ありがとうございます。本当にね、自分でね、私は最近頭おかしいんじゃないかなって思うんですよね。いろんな人と話してると、なんでそんななんとかなんですかみたいなことよく言われるんだけどさ、結構全部無意識に生きてるからさ、あ、本当に私ってネジが足りないのかもと思いながら生きております。だからね、それをね、ちょっと正してくれるね、そのスタッフのみおちゃんとかがいてくれれば、ちょっともうちょっと、もうちょっとより活動しやすいんじゃないかなと思ってるんですけれども、まあね、ちょっとたまにね、どっか行っちゃうときあるんで、ぜひぜひ引きずり下ろしていただければと思います。でもさ、本当にさ、そのライブ終わりにさ、居酒屋に行ったりとかさ、ライブ前にさ、みんなでご飯食べたりとかさ、全然できなかったじゃん、コロナで。だからさ、私も最近、まあ、そんなにハメ外して飲んだりとかはしてないけど、居酒屋さんとかご飯屋さんで
4人とか5人とかでご飯が食べれるのが嬉しすぎてさ、ちょっと何興奮してるよね最近。初めて居酒屋を知った女子高生みたいになってる。女子高生居酒屋ダメなんだけど、なんかそういうなんだろう、すごいワクワク感が最近すごくて、それもなんかプラスになってるのかなって思ってるんですけど、まあそこでねちょっと気を抜かないでちゃんと消毒とかはしつつ、ご飯とかでも食べに行きたいなと思っておりますので、皆さんも気をつけてこれからも楽しんでいきましょう。それでは最後のメッセージいかせていただきます。キーちゃん、やりたい放題ツアーお疲れ様でした。始まる前からずっと期待しかしていなかったツアーがついに終わってしまいました。ロス館にいなまま…いさいロス館にさいなまれつつも、最高に楽しいツアーを追っかけさせてもらえたお礼を言いたく送ってみたにゃーん。二部構成だったこのツアー、一部のヒーナはファイナルでも当然ながら見せてくれて、やり方ツアーとはいえヒーナもあった意味が大きく感じられたステージだったかと。二部のヒーちゃんは最高だったのはもちろんだが、感激深くもあったね。成長を重ね進化していったひーちゃんのライブの集大成、一番変化を感じたのは初期から歌っている中でもララバイ。ダークな表現はひーちゃんの得意とするところなので、当初からすごく良かったのだけれど、ひーちゃんとしてのスタイルを確立させてからはララバイの歌い方と表現が格段によく変わったね。そうなんだ。リンゴは一説では罪の果実、ファイナルではそれを受け取り朽ちていく感覚を覚えるほどに魅力的な消化したララバイだったよ。キーちゃん本当にありがとう。これ以上は公共の電波で言えないのでこの辺でバイニャンということで、さこちゃんからいただきました。ありがとうございます。でもさ、私も本当去年の7月に初めてその名古屋のミュージックファームでひーちゃんソロをやりますって言った時にはオケだったし、その手振り身振りとかもすごいちっちゃかったし、なんか飛ぶのも躊躇してるぐらいな、ジャンプってこんなだったっけみたいな雰囲気で始めたひーちゃんソロだったんだけど、今はもうどんぐりが何つっつま先から手の指の先まで屈伸というか、もうすごいストレッチというかインストラクターですかみたいなぐらいのエアロビックスみたいな感じになったよね。それぐらいまで成長できたんだなっていうのはすごく感じたし、まあ、これからももっともっと成長していろんなカバー曲もやって、もっともっとキーを上げていったりとかいろいろねやっていきたいなと思います。でも私の一番の目標はやっぱり粒を原曲キーでゴリゴリ歌えるようになるまで頑張ることかな。ちょっとそこはみんなも一緒に、私と一緒に成長していっていただけたらなと思いますので、本当にこのツアー楽しかったでございます。ありがとうございます。ここで CM に行きたいと思います。ザ・ヒーナキャットのトトトトアップ、こちらの番組は宮田聖華様の提供でお送りさせていただいております。ちょっと小腹が空いた時に一口サイズでとっても食べやすいヤングドーナッツの歌作らせていただきました。その他にも素敵なお菓子たくさんございます。疲れた時にリフレッシュ、会議やパーティーなどにもお使いくださいませ。大好きなお菓子を食べてハッピーになりましょう。さてさて、ここから後半戦でございますが、ちょっとのお時間、私のね昔話を聞いてもらおうかなと思います。さ、冒頭でさ、インダストリアルのピアス開けましたって話したじゃん。あれでさ、あの一番最初のベースシストがさ、ひなちゃんって言うんだけど、その子ピアスめちゃくちゃ開いててさ、なんか初めてだかそれぐらいの大阪の遠征の時にさ、エレベーターに乗ってたわけよ、泊まりで行った時に。でその時になんか知らないおじさんとねエレベーター一緒になって、なんかピアスの穴は33個開いてると道が開ける、なんか扉が開くみたいな、なんかそんな話をされてて、うわ何すごいじゃんと思って、ひなちゃんが33個ピアスを開けたっていう話を今すごい思い出したのね。でその頃さ、私なんかピアス全然開いてないし恐怖でしょうがなかったんだけど、耳に何かが刺さるなんてみたいな勢いだったんだけどさ、でそのさ大阪の話をちょっと思い出してて、最初はさ大阪に行くのに夜中のもう2時とか3時ぐらいに厚木を出て、
今から考えるとさ、どう考えても朝に着くんだけど、でもその頃ってやっぱり全然わかんなかったから、初めての遠征だし、どれぐらいの時間がかかるかもわかんないし、サービスエリア全部寄りたいしみたいな、なんかそういう感覚で行ってたから、本当に朝夜中の3時に出て朝の9時ぐらいに着いちゃって、入りが3時だからどうしようみたいな感じで、大阪のその心斎橋のマックですごい時間を潰した記憶がめちゃくちゃあって、でしかもさ、どこもわからないじゃん、大阪に初めて行くからさ、何がどこにあるかもわかんないしさ、その駐車場がどこがいいのかとかも全然わかんないし、だから本当にライブハウスの前に車をずっと止めてて、そこで 5,6 時間待機してたこともあるし、なんかね、そんなことやってたなっていうのをさ、今もすごい思い出してさ、今なんかさ、名古屋なんか本当ノンストップだし、まあ、最悪仙台ぐらいまでノンストップで行くんだけど、私は5時間ぐらいだったら、だからなんかそういうのに、ああ慣れちゃったなと思って、慣れるのって怖いなって思いながら、今月っていうか、もう今月、来月、再来月もそうだけど、なんか遠征を楽しんでおります。でもこんなにね、軽自動車でね、小倉九州までね行くような人になるとは思わなかったんだよね、本当に。なんか関東をちょろちょろちょろって動いて、まあなんか月に 2,3 本ライブやって、それがワンマンでみたいな感じで生きていこうと思ってたのに、何月10本当たり前みたいな、なんか本当にどこ行っちゃったの私の最初の感覚みたいな感じで今過ごしておりますが、でもまあさ、キャットクルーもちょっとやっぱさ、類友だから私と。こんなライブが1週間空くと寂しいでしょ、もう1週間見ないとひーちゃんロスでしょ、だからそういうのがあるから、やっぱり私はやっぱライブをやっていきたいなって思ってるし、まあこれからも12月も止まらないし、1月今んとこね1本しかライブ入れてなかったのよ。なんだけど、あ、これじゃちょっと私生きていけないかもしれないと思って、あの気分的にね、精神的に、だからポンポン今入れておりますので、そのうち告知していくと思うので、ぜひぜひ全部来てください。でね、2月には14日から20日まで名古屋の L サイズにて1週間連続ライブ全曲かぶりなしをやろうかと思っておりますので、その練習もねやりつつ、私は生きていこうと思います。それにぜひ皆さんついてきてほしいなと思いますので、今週のおさらい、復習をして、復習じゃない、今週の予習をしていきたいと思います。11月20日豊橋なんて豊橋クラブノット、こちら昼の11時から始まりますよ。こちらですね、クラファンのリターンでございまして、みんなで楽しんでいけたらなと思います。でこの後そのクラファンのライブが終わって、そこのライブハウス自体はまた営業が違うのが入るので、ちょっと場所を移動して物販をやります。でその物販が終わった後にちょっとプチヒーネーションというか、みんなでお茶をして帰れたらいいなと思ってますので、ぜひぜひご予約ご参加お願いいたします。そして次の日は町田に戻ってきまして、魔界ですね、町田クラシックス、こちらね、ジャンピングジョーカーっていうね、もう何年、10年以上の付き合いになるのかな、もうその私たちのお兄ちゃん、私のお兄ちゃん的な存在のジャンピングジョーカーさんとツーマンライブでございます。このねボーカルさんはジャストタップアップアウトっていう、そのプロレスの提供した曲のボーカルを歌ってくれるトールちゃんでもございますので、こちらコラボできたらいいなとか思いつつ、できないかもしれないなと思いつつ、いろんなことをやりたいなと思っておりますので、楽しみにしててくれたらと思います。20と21を全力で楽しんでまいりましょう。もう11月後半になりますね。なんちゅう速さで今月は進んでいってるんだ。なんか最近さ、包丁の現場でさ、いろんな人と話するんだけど、10月ってハロウィンとかがあるじゃん、で12月ってクリスマスとかあるじゃん、11月ってなんもないくせに早くねって話をしてて、確かにって思いました。だってさ、ファイナルなんて一瞬で終わっちゃったしさ、ファイナル終わってからもう2週間経とうとしてるんでしょ。もうね、信じられない、びっくりしてる。みんなもねきっとびっくりしてる間に今年が終わっちゃうんだなと思いますけれども、今年の年末年越しちょっとどうしようか考え中なので、そちらはちょっと来月の頭ぐらいに告知できたらなと思います。そして11月の20日今週の土曜日だね、土曜日まで福袋受付中でございますので、そこを逃すともう買えないのでお気をつけくださいませ。ひーちゃんセットで15,000円、ひーちゃんはいらないよって方は1万円になっておりますので、ぜひ震えてお買い求めくださいませ。それではまた来週も元気よくお会いいたしましょう。バイバーイ。